ちかな。そうですね。うん、結構広い。一緒に見ますか。あ、どうぞどうぞ。これは 4WD です。よいしょ。シートで若干段差ができちゃうかな。寝る感じだと。あ、大丈夫ですよ。寝ないから。これしか届いてないので。なるほど。16日発売ですもんね。そうなんです。16かね。そうですね、おおよそ12月、1月、2月が一番最初にオーダーした方、一番初め。これはオプションでつけてるの本当にフロアマットぐらいで、他何も取り付けしてない本当に標準の状態です。このしばらくまっすぐ進んでいきます。おーい。99PS の割に馬力あるような感じですよ。そうですね。全然ライズよりも安定してる感じがありますね。やっぱり乗ってみなきゃ分からないところありますよね。そうですね、はい、ライズも別に不安定なわけじゃないですけど、うん、そうですね、ちょっとやっぱり軽いのと、はい、100キロぐらい確かこれより軽いんで、はい、なんかふらついてる感がちょっとだけあるんですよ。エンジンもうるさくないですもんね。そうですね、まあ、ライズと比較してきたんですけど、はい、そんなにスペック変わんないかと思ったら、うん、装備が結構充実してますよね。はい、そうなんです。メモリーナビ純正でついてますね。純正でついてきます。で、駐車支援もついてるし、はい、あとアルミホイールか、はい、もうついてますね。ついてるし、ナイス音効果だし。そうなんですよ。ペダルがレーシーだし。はい。ちょっと舐めてました。いい意味で良かったです。次の信号で左曲がって。新川通りの方をぐるっと回って戻っていきますね。なので、もう一つ先ですね。それがなくて。